皆さん、ナマステ。日本語の EPG のパートシャラへどうぞ。私はカナ・アニタと申します。このモジュールの題は、江戸時代の滑稽本、つまり、Comic Fiction of Edo Period です。そして、ペーパー4の日本文学のヒロとその他に属しています。それでは学習目的から入ります。まずこのモジュールの学習目的を簡単に述べます。日本文学上、ユーモアセンスは注目されるようになったのが江戸時代のことです。特に江戸中期以降、戯れや笑いの文学が滑稽本として本格的に現れたためです。このモジュールでこの滑稽本という現象とその飛躍的な成功について述べます。以上で学習目的を述べました。次はキーワードの説明です。特に詩や歌、短歌の中で滑稽が読み込まれているタイプの歌や詩の紹介を申し上げます。俳諧。俳諧という滑稽を意味する和歌あるいは短歌があります。古今和歌集にも俳諧歌が見られました。しかし、江戸時代に町人の娯楽の手段として俳諧連歌として栄えました。それから松尾芭蕉が俳諧革新を志したため、俳諧に詫びやサビといった美観などの要因を読み込まれて、美がある俳諧を成し遂げました。川柳。川柳は17字の短歌です。短い詩です。この川柳も江戸中期以降流行しました。狂歌。江戸末期の川柳は狂歌という名前で呼ばれています。和歌に滑稽な要素を読み込んだ短い歌としてこれが栄えました。特に江戸の若い知識人の間に人気がありました。しかし、川柳より狂歌の方が一層卑俗的です。一層卑俗的な歌です。狂歌に恵比寿歌、ざれ言歌などの種類があります。日本の文学史上、笑いの話のジャンルは最初に今昔物語集の第28巻にありました。その後、氏子物語という説話書、さらにおとぎ草子にも認められます。しかし、それは基地的な内容は乏しく、おかしな出来事による長い描写になっていました。特に江戸時代に
詩の高所からなっていた読者層に共通的な要素が基地であり、現世的な人生観、気楽でのんきな態度にユーモアは欠かせられなかったと言えます。それゆえ、当時のすべてのジャンル、俳諧、教歌、川柳、旅行記や説教、演劇に基地のひらめきが見られます。滑稽本の都会道中膝くりげ、浮世風呂などがその例です。共通的に言えば、笑いを起こす方法の特徴は次のようです。まず、旅行のエピソードで途中でひどめにあったり、勘違いしたりして笑いを起こす例があります。このため、旅行記であった膝くりげや道中の話は人気がありました。第2に、公衆的な場所やそこに出入りをする人物の描写を面白く語るのは挙げられます。特に式亭三番の作品に見られる浮世風呂や浮世男がその例です。前者は日本中の文化の特徴を表している一例とも言えますが、後者は江戸時代に日本のあらゆる町に見られるような床屋や風呂場、つまり町人文化の代表例と言えます。学問は金にならずといった町民の考えは次のように面白く説かれています。難しい字を知るほど損がいくように思う。観音の音という字を書くとき、崩して優しく書けば700という字になりますが、難しく書くと600という字です。してみると、下切りスズメのつづらのようなもので手軽い方が得です。のような引用がある。同じように、メモからの影響もところどころ見られます。ネズミの嫁入りに見られるように、江戸と上方の人の性格についての討論や比較なども面白く書かれました。第3に、古典作品のパロディ化の形で面白く書かれた詩あるいはストーリーも笑いを起こす作法です。その面白い例として、伊勢物語のパロディ化された作品の題は偽物語になっています。第4に、作者自体がプロットに自分のことを持ち出して読者に面白みを感じさせた新鮮な作品もありました。三都京伝のストーリーの主人公は作家自体のことを連想する。特にその登場人物の身振り、顔立ち、花をもたらす作法として面白く語られています。最初の滑稽本。最初、滑稽本の誕生は当時の教育運動の一部であった神学教育。言い換えれば、心のためになる教育の教科書の中でした。教訓の教える教科書が大衆に興味があるように書かれたので、面白さを生かすために笑いの
要素も含まれていました。これが最初の滑稽本の一類です。先ほど申し上げた山東京伝という作家が刊行した江戸生まれ浮気のかば焼きがあります。江戸生まれ浮気のかば焼きという本は江戸の百万長者、つまり大変お金持ちの一人息子の愚痴な行動を描写しています。それを読みながら笑いの中に風刺を込めています。この浮気者として名を立てようとする努力をしているこの一人息子の試みは悲惨な結末を迎えます。面白さや笑いを起こす方法では民話的な方法が一つ利用されています。つまり主人公が本来の妻と違う印象を志し行動しますが、結局は失敗談になります。同じように、着る名の根から金のなる木の主人公が貧しさを体験したいと思っています。お金持ちの一人息子でありますが、自分の財産を処分しようとします。けれども、恵比寿の、つまりお金の神様の恵みが断ち切らないです。そのため、本人はかえってお金儲けをします。さらに、奇拍子にも滑稽の要素が現れ始めます。奇拍子の史上作は小川春町という作家が書いたキンキン先生の映画の夢に見られます。1775年にできたこの奇拍子は草草子から奇拍子としての転換期を迎えました。そして奇拍子に知的な滑稽が登場しました。主人公の金村屋金兵衛が田舎に住んでいる青年です。そして彼が江戸に出て映画を得ようと思って田舎を去りました。そして江戸に着きます。しかし、このキンキン先生の映画の夢の主人公は江戸で宿を探している途中で疲れます。あまりにも疲れが出て寝てしまいます。寝ている途中、夢見て人生の本質とその虚しさを悟ります。このように浮世の世界の虚しさを感じて出身地に帰ってしまいます。ユーモア的なプロットが
人間の心理の代表的な例を描いています。このように江戸時代にも当時の人物や社会を中心にユーモアも不信も笑いの要素を込めた作品が見られます。しかし、19世紀の初め頃、笑いそのものを徹底された小説、つまり滑稽本が誕生しました。最初の滑稽本の作家は、十返舎一九という江戸や大阪で芝居小屋や本屋、出版社に出入りし、読み物の出版に手を加える。これらに加えて、読み本や記拍子を書いた経験も持っていました。十返舎一九は下級武士の出身でした。そして19歳の時、武士の位を辞め、ずっと奉仕を務めました。記拍子など笑いの要素がある本を出した経験もありますが、成功しなかったようです。彼は上方から1794年に江戸に戻りました。その翌年からいろいろな記拍子を書きましたが、あまり収入になりませんでした。38歳の年齢で彼はスタイルを変えて、以前東海道を旅した経験のもとに、とんちな人物を2人旅人にし、東海道中膝くりへという紀行文を書きました。この紀行文は、笑いや滑稽や風刺の要素を含めた紀行文として新しいスタイルです。新しいスタイルでした。しかし、出版社に納得もらうようにかなり苦労しました。つまり以前の失敗の成果かもしれませんが、やっと自分で、そして作家は自分で絵を描いて、それを別の友人の出版社に頼みます。やっと本を出すことに成功しました。この本、つまり東海道膝くりがたちまちに大人気を博し、滑稽本の代表的な作品となりました。膝くりげという言葉が滑稽な紀行文のシンボルとして明治時代まで続きました。そして紀行文といっても東海道中膝くりげは江戸正面から見た地方文化のことを嘲笑いを込めて記述しています。中で江戸の人が抱いている江戸文化の矛盾や短所と長所をあらわにしています。このような軽くて新鮮なユーモアは読者にアピールし、ベストセラーになりました。この滑稽本の話は、彌次郎兵衛と北八という2人が随所に失敗や滑稽を演じながら東海道、京都、大阪を旅する道中記の一緒です。東海道膝くりげの小編は8巻です。そして
本の人気のほどを見て作家は1809年まで毎年一編ずつ出しました。それから作家の一行が20年をかけてその続編を出しました。それは全部で12編と25冊があり、合計43冊がある国家本です。当時、東海道中は江戸から上方まで重要な道路として整備されました。そして、たくさんの旅行案内記が出版されるようになりました。例えば、東海道名所図会など、このため東海道の高速道路が武士の三権交代制度のために伊勢神宮を参拝するため、京都見物などに行く人に頻繁に利用されましたから、よく知られていた道路です。作家自体も以前東海道を旅行した経験があって、それをもとにダジャレ、地口などの作法を使い、それに節くすぐり強化を含めてこの本を書きました。東海道中膝栗毛のあらすじ。話のプロートが2人の旅人、矢印部と北八を中心に展開しています。2人ともとんちんかんなやつであり、江戸庶民の典型的な例です。主人公の矢印兵は江戸の下町の神田に一人住まいの怠け者で、北八もほとんど彼の家に寄って食事したり、一日を過ごしたりする居候のようなものです。二人は東海道を上がっていく状況が属性で失敗談で終わることが多いです。それが笑いの種にもなります。読み物、記拍子などを書いた経験もあります。しかし、彼は自転車一区と違って商人の一人でした。式亭三馬が書いた国家本のテーマも紀行文と違っています。式亭三馬は使った笑いの作法に会話と基地と風刺の要素があります。彼は会話に基地や風刺を込めた笑いを通して内容的に市民生活を生き生きと生かしました。江戸の市民生活に欠かせないよりどころとして銭湯があります。この公なところである銭湯の隣に床屋さんがあります。三馬はこのような公のところを舞台に市民の情景描写といったユニークなテーマを中心に笑いを起こしました。この浮世風呂という本の最初の題は
おどけ話浮世風呂でした。しかし、最後にこの作品は浮世風呂という名前で出版されました。作家は対談形式を使ってさまざまな登場人物、つまり銭湯に出入りする人々のあり方や仕草などを会話を含めて書きました。さらに季節の移り変わりに伴う銭湯のお客様の変化を通して読者を面白がらせます。式亭三馬の作品は当時流星の文芸小話や落語、そして寄席などに影響されます。真面目にその肝心なポイントを表記し、浮世風呂という日本文化の代表的な作品、特に日本人の生活と密接な関係がある滑稽本を書きました。この銭湯はご存知のように男湯と女湯、いわゆる男用の銭湯と女性用のものがあります。そしてその風景を市民の情景描写などに優れています。式亭三馬のもう一つの代表的な作品は浮世床です。浮世床に出入りする人々の描写を特に江戸市民の中流階層以下の庶民の生活ぶりを中心テーマにしています。このような公なところで出入りしているお客の談話や文句、噂話、迷信、ニュースなどを通してプロットが展開していきます。1823年に完成したこの作品はすでに雑誌などに連続として出版されましたが、最終的に出された本は第3編までは真面目な雰囲気と笑い皮肉が満ちている滑稽ですが、次の部分はあまりにも俗的に書かれています。作家は社会にいながら当時の風俗習慣を客観的にしかも面白く描写したことです。